ださるこの活動に心からお礼を申し上げたいと思いますし、今日の夜もメルメロコーチでコンサートを含めて、集会していただくということをお願いしたいと思います。私はですね、今回の石川県知事選挙にどんな争点があるのかなということを申し上げたいと思います。二つ目、大変現役は厳しいです。石川県内の高校生、大学生の就職内定率も残念ながら過去最低であります。先日、観音堂町にあるポリティックセンターを視察に行ってきましたが、大盛況でした。失業中で、とにかく半年間は訓練をして仕事に取り組みたい、失業中の若者ばかりではない40代、50代の方、たくさんポリティックセンターにおられました。次の知事に求めたいことは、今失業中の皆さんや今度新卒の皆さんの働く場所、経済成長の目処、特にものづくり産業として石川県がね、全国に誇ってきた建設機械、電子分野、繊維産業、医療分野、こういったものづくりの現場に仕事が回ってくるように、企業誘致ができるような、そんな県政の運営を求めたいと思っています。二つ目にお願いしたいことは、やっぱり選挙に行こうキャンペーンは若い人たちですから、10代、20代、30代の若い人たちに政治に関心を持てるような、そんな教育政策、保育政策を求めたいと思っています。最後に、東京都市川県も貧困は2年前から減り始めました。人の人の高齢化率は増え始めました。何が心配か、僕も77歳のお母さん一人、家におりますが、お母さんの面倒をどうやって見てあげようか。俺が仕事があって無理ならば、家族で面倒見るか。それも無理だったらば、やっぱり、グループホームか、高齢者専用賃貸住宅とか、施設でお願いをしなければいけない。なんとかお母さんのために、7万円か10万円ぐらいは出してあげたいなと思うけれども、俺みたいに出せる人もいれば、出せない人もいたり、家族のいない高齢者もたくさん石川県内にはいます。介護の問題と、介護サービスに必要な財源の問題は、知事には絶対にこれやっぱり目処をつけてほしい。できれば、県がリードして、施設整備、リードしてほしい。安心して、高齢者になった介護の問題の目処をつけてもらえるような、そんなことを、次の知事には求めたいと思っています。もう計画的に5年後には北陸新幹線が来ます。北陸新幹線が来てもね、でもやっぱり遊ぶようにはお買い物してほしいし、通るようにはお買い物してほしいし、やっぱり他町に飲みに行ってほしいんですよ。人材じゃダメですよ。そういう意味ではやっぱり、ふるさとで生活をし、県外からたくさんの人に訪れていただきたいという町づくりも魅力なんですが、できれば住んでいる人にとっての安心を求める、そんな知事を私が求めたいと思っています。選挙に行こうキャンペーン、今日なんか北陸放送でイベントもやってるみたいで邪魔してすみませんが、とにかく3月14日、石川県知事選挙あります。公示の後は毎日、被災者投票もできます。みんなで選挙行きましょう。えい長野さん、みんなで選挙行きましょうよ。みんなが行きたくなるような選挙にしましょう。以上です。皆さんお願いします。
大丈夫か。